二つの命題を考えてみる。時間は線形かスパイラルか。今があって過去があって未来がある。線形的な時間、これは延長というデカルト的な概念を時間に適用すればリニアな直線的な時間というものがどこまでも過去、現在、未来伸びているということになる。だが時間というのはそのような延長的なものなのか、心理的な時間というのはとても変幻自在な、長く感じたり短く感じたり、無我夢中になっている時はものすごく早く時間は流れ去るし、
イライラして待っている時はとてもその時間を長く感じてしまう。そのような心理的時間というもの、もちろん距離もそうで、心理的な距離は単なるフィジカルな物理的な2メートルとか3メートルとかそういうものに限定されない伸縮、自在とまではいかないけれど伸縮するものとしてある。ここで問題は延長ではなく伸縮という事態である。ゴムのように伸び縮みする時間、いつも針金のように決まった変わらない延長的時間じゃない。空間ももちろんそうだ。メルカトル図法のようなものではなく、非ユークリッド幾何学のようなロバチェフスキー空間とかリーマン空間とか馬蹄形の空間とかその反対の空間とか、デコボコしている、そういうデコボコしている空間と時間というのが人間のスピリチュアリティ、スピリチュアルな次元には陥没する穴のように各所に多孔体としていろんなところに穴がある。これ次元風穴というのか、次元と次元をつなぐ穴がある。そういう穴のようなところ、タイムスポット、タイムホールのようなところが時間軸におきてもある。神話的時間は無時間的だと言われる。永劫回帰、資源への回帰、ニーチェもエリアーデもそのような回帰する時間というものを、カイロス回帰する時間、資源へと立ち返り、資源そのものをもう一回再現する、そういう時間のあり方がある。私はそう思っています。空間においても同様に、メタファーがあるものとあるものの重なり重ねをするように、時間も接着剤のようにピッと張り付いたりピッと離れたりするような、そういう伸縮がある。空間も時間もゴムだ、伸縮する。まあゴムが緩むこともあればゴムがきつくなることもあるけど伸縮する。そういう伸縮を経験する自体が病気、老い、死である。死の時間、ね、死ぬ前に人生を走馬灯のように回帰するというようなことがよく言われる。そういうことはあるだろうと思う。そしてお迎え現象のようなことがある、見られるという、空間がごちゃごちゃに伸縮しているというか、これを混乱と捉えるのではなく、ある我々の視覚認識パースペクティブの伸縮、ゴムとして捉えることができれば、我々はもっと伸びやかな思考を、自由な思索をしていけるのではないか。この時間がずっと退屈なほど直線的に過去から未来へつながっている、延長している、なんて
ことはフィクションである、幻想である、名目であると思うのですが、どうでしょうか。もう一つの命題、植物と動物、対馬に行って古くからの友人である編集者、編集工房レイブンの代表者原明さんが、この神社の木は動物のようだ、樹木が動いているというか、まさにモンスターのような動物的な形態を持っていたクスノキとかタブノキとか、あ、鹿だ、あるんですね。で、植物は動かない、木は動かないというふうに思っていたら大間違いで、木はもちろん花粉とかどんぐりとか花を咲かせる場合、 C かな、花を咲かせたり枯れたり落ちたり動いてます。ダイナミックに日々ポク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 と水を吸い上げているし、だから厳密に言えば木は動いている、歩いているとまでは言えないけれども、何十年か何百年かの単位で見ると少しずつ歩いていると言ってもそんなに間違いじゃないかもしれないね。移動している気候の変化とか、その時間の変化の中で、そしてそれを促す動物とか刺激を与える動物たちがいる。その私たち人間の中に植物的なシステム、そして動物的なシステム、そこに人間的なソフトが絡まり合っていて、さらにその深層奥底に鉱物的なシステムというのが人間の中にしまわれている。眠っている時、爆睡している時、硬直しているような時、催眠術にかかっているような時、人間はまさしく鉱物的な次元にいると言える時があるかな、そんなふうに思います。夢を見ている時、歌を歌っている時、踊りを踊っている時、人間は動物的な次元も持っているけれど、植物的な次元も生きているように思う。歌っている時に植物になる、踊っている時に植物になる、そんな時があるのではないでしょうか。いろいろな時間といろいろな形態の次元、鉱物的形態、植物的形態、動物的形態、その中でそれらをすべて包含しつつ人間的形態がある。だけども人間的形態は最終形態ではなく、当然スターチャイルドのような宇宙的
形態を持つと思います。私は宇宙の始祖鳥になりたい。一匹の緑鳥になって宇宙空間を羽ばたいていきたい。いつもいつもそう思っています。死にゆく者を生まれざる者を共に刻む命の歌。死にゆく者を生まれざる者を共に歌う命の歌。振り返っても届かない、仰ぎ見ても見渡せない。振り返っても優しさ、美しさ、命の深さ、
くす優しさ美しさ命の深さ